まります。ドアが閉まります。ただいまこの線路上には3本の特急列車が在線しております。後ろから2000系アンパンマン列車南風号、N2000 系渦潮号、そしてこの列車です。次は瀬戸橋を渡りまして小島に停まります。小島駅には10時5分の到着、10時50分までしばらく止まります。小島駅では各特急列車、快速列車の行き違い、お越しがございます。それでは瀬戸橋からの眺めをお楽しみください。列車はまもなく瀬戸橋を渡ってまいります。
やってる。本部。ご案内いたします。列車はまもなく小島に停まります。小島駅では10時50分の発車まで45分ほど停車をいたします。停車中には上りの特急列車、また下り特急列車や快速マリンライナーの行きがうこしがございます。写真撮影の際には到着する列車には十分ご注意ください。また他のお客様のご迷惑にならないようご注意をお願いいたします。また小島から先小島駅を含めまして駅の改札口からは出ないようにご協力をお願いいたします。また小島駅からは運転士車掌が JR 西日本の乗務員に交代をいたします。では高知支店では岡山方面のツアーは初めてでございます。この先は乗務員は JR 西日本の乗務員に交代をいたします。小島駅進行方向右側のドアが開きます。発車までしばらくお楽しみください。発車は10時50分の発車です。小島駅到着をいたします。ご苦労さんです。間に合わないんですよ。普通にギリだったかな。8時50分かなんかだったんで、やっぱり7時10分やったもんね。ちょっと怖いなと思って。その後のマリネタもちょっと、ね、ちょっとド怖い。アが開きます。それありか。